3年前、転勤で田舎町へ。駅地下で格安という理由だけで、築30年超の古いマンションを即決した俺。引っ越して3日目の夜、消灯すると天井からコツコツと指で刻むような乾いた音。疲れて無視したが翌晩も同国。音は天井を這うように端へ端へ移動していく。1週間目には玄関の靴が完璧に整列。天井だけじゃなく壁からも音が聞こえ始める。そして日を追うごとに音の開始時刻は11時、10時、9時と前倒しされていって、続きは本編だよ。